まりと A バスをご利用くださいましてありがとうございます。このバスは129系統三枚町梅の木経由鶴上駅行きでございます。途中お降りの方はお早めにボタンでお知らせ願います。進行中事故防止のためやむを得ず急停車することがあります。お立ちの方は釣り革、手すりなどにおつかまりの上、スマートフォンなど機器の操作はお控えください。次は又口橋、又口橋でございます。進行中席を変わることは非常に危険です。事故防止にご協力をお願いします。お客様にお願いいたします。優先席付近では混雑時にはスマートフォンなど電波を発信する状態にある機器の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーボードに設定の上通話はお控えください。また音声はイヤホンなどをご利用いただきお供でにご配慮ください。車内マナー向上にご協力をお願いします。市営バスから車内事故防止のお願いです。走行中はやむを得ず急ブレーキをかけることがありますので、お立ちの方は釣り革、手すりなどにおつかまりください。また席を立ったり移動したりすることは非常に危険です。バスは完全に停車してから席をお立ちください。お客様のご協力をお願いします。次は、法人座会でございます。
の皆様、マルリオナです。横浜市交通局の1日乗車券はスマートフォンアプリマイルートで24時間いつでもどこでも購入できます。ぜひご利用ください。詳しくはホームページで。安全のため、扉が開いてからお待ちください。
は羽沢団地前、羽沢団地前でございます。羽沢保育園へおいでの方はこちらでお降りください。安全のため扉が開いてからお待ちください。
次は神保坂井、神保坂井でございます。進行中席を変わることは非常に危険です。事故防止にご協力をお願いします。お客様にお願いいたします。優先席付近では本田夫人がスマートフォンなど電波を発信する状態にある機器の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上通話はお伝えください。また音声はイヤホンなどをご利用いただきお好みにご配慮ください。車内マナー向上にご協力をお願いします。安全のため扉が開いてからお立ちください。処方箋を受け付けます。津田前薬局へお越しの方は次の梅の木でお降りください。梅の木交差点そばです。安全のため扉が開いてからお立ちください。
主治医科の黒田内科医院前、生活習慣病をご相談ください。入り口は西谷駅エスカレーター前です。指令バスではバスターミナルや車内の警戒を強化しております。他のお客様のご迷惑となる場合があります。車内での飲食はお控えいただきますようお願いいたします。車内マナー向上にご協力をお願いします。安全のため扉が開いてからお立ちください。扉が開いてからお立ちください。鶴ヶ峰駅終点でございます。日帰り白内障手術をしている白い新しい建物の三井眼科クリニックへお越しの方はこちらでございます。
毎度市営バスをご利用くださいましてありがとうございます。どなた様もお忘れ物なさいませんようご注意願います。